姫スミレは、すみれかすみれ族の多年層。全体にすみれに似て、より小型。道端や庭にもよく見かける普通種である。地下茎は短く、立ち上がる茎はなく、また匍匐茎も出さない。少数の根質用を出し、それらは長い柄があって三角形に近い葉心を持つ。柔らかく、全体に毛がない。春に紫色の花をつける。花は小紫色。 沢弁の内側には毛がある。これらはほぼ墨霊に共通する特徴であるが、以下の点ではっきりと区別できる。特に葉の形質ははっきりしているため、これだけで区別できる。その他、根が白いこともはっきり区別できる特徴である。やや乾燥した日向の背の低い草地に生える。人里に生える植物であり、山間部や森林周辺に出ることはまずない。 道端やあまり手入れされない芝生の周辺、公園などに出現することも多い。アスファルトのひび割れから顔を出すこともある。小さい草なので、背丈の高い雑草が増えると見られなくなる。あまり株立ちにならず、大抵単独で生えているが、同じ場所に、複数個体が、それぞれやや間を空けてポツポツと生えているのを見ることが、多い。日本の本州、四国、 九州に分布。蒸気のようにスミレには全体に似ているが、本種の方が一回り小さく、葉の形も異なる。小スミレはスミレ並みの大きさで、より葉の幅が広い。大きさの上では、のじスミレが似ているが、この種は全体に細かい毛が生えているので、判別はたやすい。なし。綺麗な花ではあるが、小さいので目立たない。一般の人の間では、多くの場合。 すみれと混同されているであろう。ありがとうございます。